ただ軍神たる務め果たすのみ。美しき剣よ、出られますか。行きましょう。足利校がお待ちです。剣神様、やはり私は納得できません。いたずらに世を乱すような将軍に手を貸すなど。祭の帝は紛れもなく天下人の器。今はただ一つをたがえているだけなのです。一つ、それは一体私を信じなさい、美しき剣。この世はいずれあるべき姿へとたどり着く。あ、はい。わからない、剣神様のお考えか。軍神として世の乱れを歓迎されているのか。あれれ、なんてこった。ま、迷子じゃ。参りましょう。見やれ三成、あの破城槌を我らごと取り壊さねば気が済まぬらしい。恐れ多くも秀吉様より賜りしこの城をだと。門扉を閉じろ、からごもれ。はっ、御意に。時には左近のごとくだ。御霊をかける気概を見せろ。心得ました。急げ、門は閉じろ。こいつであの門をこじ開けてやりましょうぞ。上等開始。ついの制御は我ら工場部隊にお任せあれ。その門を三成様だと思って守れ。いや、それちょっと怖すぎだわ。はあ。左城槌、発進。命に代えても通してみせます。中城槌、出撃。強靭の目を恐れるな。右城槌、突貫。軍師の策には気をつけないと。なだれ込んできた敵さんをサクッと包囲殲滅できたらいいんだけど。貴様を名乗る以上これ式の役目は果たさねば。兜がなければ即死であった。その身に震えを宿すことは恥ではあります。不愉快、貴様の回覧が気に障る。俺たちなんだただの小物だろう。見逃してくれよ。
がマンダヤソアか。どういう意味だ。掴んだ未来もかけなきゃ離れていっちまう。さあ一発勝負だ。島左近入ります。左近隊バット、いつでも行ける。お大事なもんを壊されんのってすっげーきついんよ。左近の名にかけてそちらさんの好きにはさせねえ。そなたは命惜しまないのですか。これ真面目に答えた方がいいっすか。ぶっちゃけ三成様のためならね。中央区画に敵の増援あり。まだです。綺麗にスカンピンだ。何もかもすっちまったよ。砂上追配備完了。生き残れた。止めろこの城を。私のよろめを突き崩すな。まあよかろう。我が引き受けてやるまでよ。賢人に主の先読みには恐れいる。預かっていたこの兵らありがたく向かわせるとしよう。半兵衛様の教えを胸にいざ整列突撃。もはや一刻の猶予もない。急ぎ波状椎を無力化せねば。最後に主が勝ればそれで我らの力を。中上椎到達。左腕目が睨んでおりまする。憎いか三成。あるしろ我も同じよ。物のついでに教えてやろう。そちらの道が手薄よ手薄。騒がしきには引き取り願おう。我の療養にも響くゆえ。実のところここまでは毛で知り得ていたが、さて試練よ試練。一つさらりと乗り越えてみせ。心さ、この失敗こそ豊臣の名を恥ずかしめると。これは恥じるばかり。誰にも腰抜けなんて言わせない。それがしに勝るとも劣らぬな。宇城追設問進め。工場部隊見事成し遂げました。おお来たか。主も見やれ、天外に咲くスミレ色の星を。我はな、あれが欲しくてたまらぬらしい。お分かりでしょ、破滅の主。そなたの望みが必ずしそれではない。息を吸うように心を覗くか。羨ましや、やれ羨ましや。我が本当に求めたのは。強欲なる者どもね、どこまで奪えば満足なんだ。こしゃくな。先ほどよりもさらに固めたか。お任せください。工場部隊
再始動。砂上大津激震。邪魔する奴ごと引き潰します。宇城大津侵略。たとえ無慈悲とそしられようと。汗をかいてないなんて、涼しげでお美しい。お主ならば我が主の好敵士にもふさわしかろうと。燃え尽きるを知らず、いてつくもよいでしょう。神族の剣、見えましたか。まだか、まだ引き時じゃないのか。貴様、デードの騎士に横たわりたいか。お守りくだされ、ナム八幡大菩薩。こんな生倉刀じゃ太刀打ちしようにも。分身も虎に対抗して道場を開いたりとかしないのかな。無常王妃三着、石田の像に御留意あれ。そろそろお前も城を持つべき頃合いよ。そうおっしゃってくださったのに、私は期待を裏切るのか。左上王妃待機。ここを破ればいよいよですぞ。殺意が指先まで思おかしてゆく。工場部隊責務達成。すでに許可はいただいている。英語に仕え続ける許可を。シーロの雲よ、火を隠せ。この心に刺す明るみよ、一つ残らず射滅しろ。神は城を追憶を。なぜ打ち壊した。私の何を恨むというんだ。紅にマイナス。私の剣線が見えます。時よ、貴様が登れ。もう一度木漏れ日のようなあの日々に。御定め、導く。それが私の宿業。どうにも切なきものです。おお、上杉か。東での躍動ぶりは音に聞こえているぞ。あなた様のご有名に比べればこれしき。謙遜か。それもまたその方らしいな。まあ何にせよ頼りとさせてもらおうか。承知いたしました、足利公。将軍家に毘沙門の加護があらん。剣心様が誰かの元に着く日が来るなんて。確かに桁外れの男なのは間違いない。こうして立っているだけでも震えが来るのだから。だがそれでも私はこの男を認めたくない。
界に巨大な艦影を確認。何やら真夏なる気配が。こっちだ、獲物の匂いだ。石田軍は沢山を放棄、覇王の膝元大阪へと撤退。独眼竜が水郷にも稽古相手を求めているとのことです。ちょいと手合わせだ。お尋ね者、それは戦場の花。